地球防衛軍による一連の事件に天界が関わっていたことを知った私は、大天使様から本心を聞き出すため天界に戻る決意を固めました。魔界、天界、人間界、全世界を巻き込んだ戦いの果てに、あのような結末が待ち受けていようとは、思ってもみませんでした。本当に行くつもりか？ええ。大天使様にお会いして、天界で何が起こっているのか確かめなければ。よいのか？大天使と戦うことになるかもしれないのだぞ。大天使様と戦う？だって大天使って天界で一番偉いんでしょ？地球防衛軍の裏に天使がいたからには無関係ってことはないと思うな。そうね。むしろその大天使が事件を起こした張本人って考えるのが自然だわ。大体お前が魔界へ来たのも大天使に親父を暗殺するように命令されたからだろ。なんだって？天使が暗殺命令とはけしからん。そいつは間違いなく悪だ。そんなことはありません。そう言い切れるのか？私は大天使様を信じています。そうか、わかった。では行くとするか。え？大天使とやらの面を拝んでやる良い機会だ。俺様も一緒に行くぞ。ラハールさん。殿下ってば、ほんと素直じゃないんだから。クロンタンが心配だから、僕ちんも一緒に行くの？って正直に言えばいいのに。バカを言うな！誰がそんな。まあまあ、いいじゃないの。気持ちはみんな一緒なんだから。ジェニファーの言う通りだ。それに困っている仲間を一人で行かせては、地球勇者の名が廃るというもの。ピロ、ピロ、ピロ、みんな仲間、一緒に行くの当然。ふん、まったく物好きな連中だ。皆さん、ありがとう。最終話、戦いの果てに。これが天界への入り口か。言い伝えによると、何代か前の大天使様が魔界との交流を断つために建造させたそうです。だから天界の住人じゃないとこの門は開けられないんです。ふーん、天使だけ自由に出入りできるなんてなんか不公平だね。じゃあ開けますよ。用意はいいですか？
待っていましたよ、皆さん。あ、中ボスさん。お前、さっき天界の住人しか門を開けられないとか抜かしてなかったか？あれ？おかしいですね。私以外の悪魔がこの門をくぐるのは数千年ぶりのことですね。お前の正体がわかったぞ。さては大天使に雇われた悪の手先だな。ブブー、ハズレです。わかったわ、あなた実は天使なんでしょう。ブブー、それもハズレです。皆さん勘違いしているようですね。私は見ての通り、通りすがりのビューティー男爵ですよ。ふん、そのビューティー男爵が天界で何をしているのだ？あなたたちの成長ぶりを確かめに来たのです。何？この先あなたたちを待ち受けている戦いはこれまでにない過酷なものとなるでしょう。あなたたちが本当に最後まで戦い抜けるのか、この目で見極めたいと思いましてね。そんなことをして何の得がある？お前の目的は何だ？おしゃべりの時間は終わりです。さあ、見せてもらいましょうか。
Thank you.
こで。それ。見事なチームワークです。よくぞここまで成長しましたね。お、いつもの情けない言い訳はないのか。悪魔と天使と人間、今の彼らはお互いを知ろうともせず、善や悪といった言葉だけで区別しています。それはとても悲しいことです。あれ、この人大天使様と同じことを。しかしあなたたちと戦ってみて改めて教えられました。たとえ生まれた世界は異なっても心は一つになれるということ。その心を忘れなければこれから訪れるであろう様々な試練も必ずや乗り切ることができるでしょう。殿下、大変です。あの中ボスがまともなこと言ってますよ。何かよからぬことを企んでいるに違いあるまい。お前は何者なのだ。私はただの通りすがりのビューティー男爵ですよ。さらばです。結局何だったのださあ。中ボスさんなりに私たちを励ましてくれたんじゃないですか。正しいライバルとはそういうものだ。ライバルの友情ってなんて美しいものなのかしら。お前たちどういう脳みそしてたらそんなに都合の良い解釈ができるのだ。大天使様、大天使様、展開始まって以来の緊急事態にございまする。今日はまた一段と騒がしいね。何事だい。はあ、反逆者フロンが悪魔の軍勢を率いてこの展開に攻め込んでまいりました。とうとう来たか。悪魔どもを迎え撃つ準備はできておりまする。
天使兵の指揮はこの天使長ブルカノにお任せいただきますぞ。わかった、お前に任せよう。ただし彼らを傷つけぬよう捕らえるのだ。いいね。はっはっは。捕らえろだと？バカバカしい。どさくさに紛れて奴らをぶっ殺してくれるわ。私が神となる時は近い。その時こそ唯一神ブルカノによる絶対平和が全世界にもたらされるのだ。